駒神社に来てます。第二駐車場かな、川渡ったところ。メインのところはね、すげえ駐車場混んでるんで、とりあえずこんな渡った駐車場の方に出ます。綺麗でしょ、結構形で。向こうがね、駒川の巾着だったか巾着連とかっていうところでバーベキュー場になってますんでね、皆さんもぜひ来てください。はい、今ですね、駒神社の方で参拝してきまして、で祈願をしまして、で、まあ、商売繁盛とですね、まあ、病気併癒ということで、まあ、持病持ってますんでね。で今宿屋の滝来ました。で友達もこれから来る予定です。もうちょっとで来るかな。今のところ誰もいないね、観光客もいないんで、こんな形で駐車場も無料駐車場もガラガラです。でね、まあ、寒いこの1月なんですが、もう川もね、流れております。水も、少ないかなと思ったけど水量は結構あるね。ちょっとこうあまりいい景色ではないんですけども、この上の方がコンクリートの工場がね、この日高市というところがあって、でそこはコンクリートが山の方までこれ繋がってるんです。武甲山の方まで繋がってますんで、ぜひですね皆さんも、来てみてください。ちょっとねこんな宿屋の滝の方でも、前ねここ立ち入り禁止だったんだけど、なんか通れる感じになってるんで、行ってみたいと思います。水はね透明だね。結構綺麗な感じで、あまりあれだね。台風で崩れてからあまり整備されてないっていうのがちょっと残念な感じですけれども、川の方ですね。このせせらぎを皆さんにお届けしましょう。1月の宿屋の滝の近くを流れている川です。なんか水がすでに出てるなって、ね、ちょっと寒いかな。綺麗でしょ。水はだいぶ透明ですね。この上に滝があるんで後で行ってみたいと思います。今日は友達と来てますよ。ちょっとね、顔を今映せないんで、後ろ姿。後ろ姿。オープニング。さあ、宿屋の滝、これからね、友人の方と行ってみたいと思います。今ね、カップルがね、行っちゃったんで、あまり近づいた時は声をね、潜めていこうと思ってます。なんだよこんなとこ YouTuber 来んのかよとかね言われちゃうからね、まあお互い底辺 YouTuber ですが、2022年もね頑張っていきたいと思ってます。水きれいだね。ちょっとね景色がね崩れたまんまだけど、寒いね。気温がちょっとね、気温が低いんだよね。あーでもいいよね。やってるよ。彼オープニング今撮ってますんでね。魚いるかな。お、綺麗だね。でこれを今スマホで撮ってんだけど、スマホ落としちゃったらシャレになんないね。いいよね。景色。こんな遊歩道がね、ずっと続きます。お、なんか休憩所みたいのできたんだね。え、丸太の橋？え、
丸太の橋できてるよ。はい、休憩所でーす。こんなんなかったと思ったけど、こんなんあるんだね。ほら、あぶれあぶれ。ここ結構雑な作りしてるから今こけそうになっちゃった。今普通の靴で来てまーす。ここでね、休憩できるような感じになってますね。はい、休憩するっていうか別に疲れやしないけどね、こんなところはね、まあ友達も来てます。後ろの方か。いいね、ハイキングコースにちょうどいい感じになってますね。滝の音が聞こえてきたね。来てるよ。今日人いないんじゃね？人いないんじゃないのこれ。このね、石段をね、登っていきますよ。お、いない。人がいない。イエーイ、人いないぜ、人いないぜ、イエーイ。はい、宿屋の時来てみましたよ。小さい滝なんだけど、まあ何回来てもね、癒されるところでね、静かで。ちょっと水減ったね。ここもね、ずっと水だったんだけどね。ちょっとしょぼいけど、癒されるところです。